そして皆様こんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフィルと申します。チベットダライ・ラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王は核兵器を保有する5カ国の発表した核戦争をしないなどとする共同声明を称賛しました。ダライ・ラマ法王と中央チベット政権はアメリカ合衆国オハイオ州シンシナティ市の市長にインドチベット系のアメリカ人のアフタフ・カルマ・ボウェル氏が就任したことを祝福しました。ペンバースリン出席大臣と憲法ソナムテンペル議長はチベット医学中央委員会の創設18周年記念式典に出席して講演をしました。亡命チベット議会は在インド中国大使館がインドの国会議員に亡命チベット人を支援しないよう促す書簡を送ったことを強く批判しました。チベット事務局南アフリカのヌルブツリン大王はデスモンド・ズーズ元大宗教の葬儀に参列しました。インドでは15歳から18歳の若者を対象とした新型コロナウイルスワクチン接種が開始され、チベット人協力区でも該当者への接種が始まりました。スイスリテンシュタインドイツのチベット人コミュニティは2022年度の北京冬季オリンピックの外交的なボイコットを呼びかけました。核兵器を保有する5カ国が核戦争に勝者はおらず決して戦ってはならないとする共同声明を発表したことを受け、ダライ・ラマ法王はこの声明を温く称賛しました。法王はこの前向きな取り組みを歓迎し、さらにこれは21世紀を平和と協力の時代とするための良い機会ですと述べました。1月3日、中国、フランス、ロシア、イギリス、アメリカ合衆国の5カ国の首脳者による初めての共同声明が発表されました。これは核戦争や軍拡大戦争を防ぎ、お互いにまだいかなる国家に対しても核兵器を向けないとするものです。ダライ・ラマ法王と中央チベット政権は12月28日火曜日、アメリカ合衆国オハイオ州のシンシナティ市の市長にインドチベット系のアメリカ人であるアフタフ・カルマ・ボウェル氏が就任したことを祝福しました。法王はチベット系の人々が他国で公職につき他者のために献身していることに感謝の意を表明しました。またボウェル氏が恵まれない人々に寄り添い思いやりを持って公務を全うことを期待していると述べました。ペンバースリン出席大臣もボウェル氏の勝利は彼のリーダーシップに対するシンシナティ市民からの信頼によるものですと祝意を述べ、彼にチベットの大義を提唱し続けるよう呼びかけました。中央チベット政権のペンバースリン出席大臣と亡命チベット議会の憲法ソナムテンペル議長はチベット医学中央委員会の創設18周年記念式典に出席しました。憲法ソナムテンペル議長は数百年にわたって大切に守られ実践されてきたチベットの主要な科学である創立チベット医学の重要性について講演をしました。ペンバースリン出席大臣はチベット医学中央委員会に対してチベット高麗の医学体系を標準化し拡大する事業を監督していく責任を負うようにと要請しました。この式典は12月29日水曜日チベット文献資料館で開催されました。亡命チベット議会は在インド中国大使館がインドの国会議員に宛てに亡命チベット人を支援しないよう促す書簡を送ったことを批判しました。書簡においては中国は CTA をいわゆる分離主義的な政治集団とみなし、チベット問題は中国の内政問題であるとしており、亡命チベット議会はこれらを強く批判しました。またチベットは歴史的に中国の一部ではない世界各地からのチベットへの支援が高まっていることに中国が怯えているのは明らかであると答えました。この書簡は昨年の APIPFT インドチベット議員連盟の復活後12月22日に亡命チベット議会が主催した晩餐会に出席した数名のインド国会議員に対して
在インド中国大使館の政治部参事官から送られたものです。チベット事務局南アフリカのヌルブドルチ代表は1月1日、ケープタウンのセントジョージ大聖堂で行われたデスモンド・ツツ元大宗教の葬儀に参列しました。代表はデスモンド・ツツ財団の CEO 取締役と面会して今後の努力について話し合いました。その他、多くの高官や聖職者とも面会しましたが、全員がツツ元大宗教とダライラマ保法との間の比喩なき崇高な友情に深い敬愛の念を示しました。葬儀にはツツ大宗教の近親者や親しい友人、シリル・ラマフォーサ大統領と多くの官僚や政府関係者が出席しました。インドのナレンダ・モディ首相は15歳から18歳の10代の若者を対象とした新型コロナウイルスワクチン接種を開始すると発表しました。チベット人協力でも該当者への接種が始まり、多くの居住地や学校が予防接種活動を行っています。インド全土で新型コロナウイルスの症例が増加し、変異種であるオミクロン株の蔓延が懸念される中、中央チベット政権の保健省はすべての子どもたちとその親に予防接種を受け安全を図るように呼びかけています。スイス・リテンシュタインドイツのチベット人コミュニティは2022年度の北京冬季オリンピックの外交的なボイコットを呼びかけ、各国政府に関係者や外交官らを大会に派遣しないよう要請しました。スイスとリテンシュタインのコミュニティのメンバーは1月4日火曜日グローバルアクションデーに合わせて国連人権理事会の本部前に集まり、北京冬季オリンピックに対抗するデモを行いました。ドイツのチベット人協会やチベットイニシアチブドイツのメンバーらとともにウイグル人、香港人、反共の華僑の人々らもマーチに参加しました。ジャネーブの国連チベット支局人権擁護大使であるガルデン・ソム氏と亡命チベット議会の在ヨーロッパ議員であるトプテン・ワンチン氏が登壇し、民主主義の指導者らに対してチベットと中国の支配下にある地域の状況を綿密に監視かつ評価し、中国による人権侵害の被害者の声に耳を傾けるよう訴えました。皆様、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴ありがとうございました。今週も皆様にとって良い1週間になりますように。はい。